だから横向きですよね、うん、頭があって胸があって、うん、でなかなか難しいんだけど、まあ、前歯はいいんですけど、うん、奥歯の下こんな感じ、うん、上はこんな感じです、うん、で歯のねこの奥歯の根っこ、うん、ちょっとこれ真横じゃないからちょっとあれだけどこう少し黒く抜けてる、うん、ますよね、はい、これがですね歯根膜炎を起こして脳炎を起こしている可能性があるんですよ、うん、でそれがここに袋を作って脳胞とか脳葉を作っちゃってるんですね。でこれはですね、でちなみにあ、まあ、ちなみに正常のペレリの横向きはこんな感じ。うん、だからさ、そうだけどそこまでこう若干これが伸びてるかなぐらいですよね、うん、そこまでめちゃくちゃ伸びてるわけじゃないんだけど、うん、でも不正交互なんでこれも、うん、だけどそれで歯の根っこがこう、うん、ここもちょっと黒く抜けてるかもしれないけど歯根膜炎を起こして、うん、それが円から脳葉になっちゃってる、うん、だから結構上も結構なることあるんだけど、うん、上はまあ今のところ大丈夫そうなんですけどね、うん、上がなっちゃうと今度息できにそういうことです、うん、呼吸が苦しくなっちゃうんですけどね。が次、まあ、横向きでちょっと手がこう重なってるけど胸の大きさに比較して心臓がちょっと大きい、うん、真正面で見るとこれが胸でね、うん、これが心臓なんですよ、うん、ちょっと心臓が大きいと思います。うーん、でもこれも年齢とともにやっぱり心臓の機能が落ちてくると心臓の筋肉が分厚くなって心臓が大きくなってくるケースは時々ありますね、うん、からまた横向きに戻りますけどこの辺がいいですわね。でいいご飯は入っててこれ肝臓です、うん、まあ、肝臓はちょっとこのこれ肝臓の輪郭なんですけど横向き、うん、ここが縁っこなんですけど、うん、辺縁って言って縁っこがちょっと丸みがあるから、うん、多少肝臓も多少主題してるんかなと、うん、とんがってるんですよ縁っこはね、はいはい、で胃にはご飯しっかり入ってて、まあ、盲腸粉もあってと、うん、からあと頭があって頸椎、頸椎ですとこう肩肩甲骨と重なってるから分かりにくいんだけどこう胸椎見ていくとね、ここトゲが出てるでしょ、うん、これ変形性脊椎症、これも年齢とともに出てくる変化です。で別にこれが出たからってすぐ症状が出るわけじゃないんだけどこういうのがあったりするとここが椎間板ヘルニアを起こしやすいからさ、うん、そうするとここで椎間板ヘルニアを起こしちゃうと後ろの足の使い方が悪くなったりする可能性が将来出てくるかもしれないし、うん、あっても出ない子もいます、うん、でもここだよね13、12、11、10、10と11だね、うん、第10と第11胸椎特に11の胸椎の前半の方が、ね、うん、結構時が出てますね。でも他はここはないもんね、ここだけだね、うん、他はないと思います。でこの真正面横隔膜があってこれがいいです、うん、そうするとここが肝臓なんですね、うん、まあ、肝臓の大きさは正常ぐらいだと思います。でまあ胃にあってあとは盲腸粉があってと、うん、黒いのはガスですけどこれぐらいならまあ正常範囲だと思います、うん、だからレントゲンではその歯根膜のよう、まあそれはレントゲンと触った感じね、うん、で歯根膜のようになってるかなということと心臓がちょっと大きい、うん、別に呼吸が苦しくなったりすることはないですよね、うん、今のそんなところないですね、うん、将来出てくるかもしれません、うん、それと11胸椎のこの部分が変形性脊椎症、これも症状はないと思うんですけどね、はい、そんなレントゲン所見です、はい。で治療なんだけど、